持ってこい。夏おいで。待てよ。待て待て。いていていて。バッグいらないして。どっち？ここか。痛い痛い。バッグ痛いわ。それ痛い。痛くせんね。バッグ待って。痛いか。こういうところ閉めなさいと。いつもワインに怒られてるから。はい。いつも。締め切られてないし。え？そこなんか臭い。臭かった？上手じゃん。ナッツはどういう感情なの？ナッツこれどういう感情なの？ナッツ一応守ってんの？ナッツのボール。あれ来た。あ、子供たちだ。ボール持ってった。チャンスとばかりで持ってきてるな、バッグは。バッグ待ってこい。